ハザードここに来ました。バッテリーでいきます。そしてこの純正も来てます。でもこの純正つけた時ハザードつきません。こっちは機能は OK です。純正と同じ。はい、多分これもダメやろ。3番。バカくそ。なんしてくれとっとけこれ。
ドタの振動もなくなった。変なドタドタもない。